ドラゴンクエストトレジャーズ、トレジャーやっていこう。早速引き下げんな。ということでですね、今日から僕のスタンドを出してみました。ドラクエトレジャーズの再生数がもうほぼなくなっているので、何か新しいことをな、やりたいなということでね。このゲームめっちゃおもろいからこそ、やっぱな、自分の動画も伸びたら嬉しいなと思うので、自分のスタンドを出してます。この猫は自分のスタンドです。私はビステルと言います。皆さんの案内を任されました。よろしくです。行きますか。それではマヤさん、大空への出発準備はできましたか。できたぜ。そう思いましたか。マヤさん、未鑑定のお宝を持ち歩いてるようですね。宝島では何が起こるのか分からないので、お宝を持ってかれない方が良いかと。ただこの場で今お持ちのお宝を捨てるならすぐ行きます。お宝を捨てる宝島行きますか。捨てるか。え、大丈夫かな。行こう。最終決戦かな。おお、すごい。降ってきましたわ。おお。この広い空のどこかに宝島があるのね。おお。さてここからどうするつもりだブー。バルス、二人の心を一つに合わせる。バルス、これが王様の羅針盤。たまげたな兄貴。なんだこれは。たまげたな。おー、ワクワクするね。おー、見えた。宝島、まあ、ダンジョンとかありそうかな。行くまでに敵とか出てくるだろうな。あ、この曲これあれじゃん、ドラクエ9の天使界の BGM じゃん。最高かよ。いやー、よっしゃ、着いたぜ。さて、テレテレル。さて、王女様の言った通り、俺たちは戦いのための戦いが使命主義だ。俺たちはここで待ってる。戦いがあっても一切手出しね。おめえらの勝利を祈ってるぜ。ありがとうございます。ということはラスボスですか、いきなり。なんかさ、宝島、思ってる宝島だな。アイテムとか落ちてない？この辺とか取れ、ああ、取れるか、やっぱ。ベホマラーダン、ああ、ベホエミダンか。ベホマラーダンがいいな。ベホマラーダン落ちてないかな。競技ラダンいいですね。アイテムは大事よ。いや、天使界の BGM、マジでさ、いいよな。ドラクエ9ってさ、いつリメイクされるんだろうね。ドラクエ9だけリメイクされなさすぎじゃない？そろそろ15年だよ。今年出るよな、ドラクエ9。出ないかな。あ、ていうか、あれかな、そう、あ、これ回復一応するか。念のため。ホイミガンどうせ使わないから、いいか。クッキーもちょっとだけ回復だな。オッケー、行くぜ。あれ？あー。これ最初の場所じゃん。なるほどだブー。オリジナルってことは、
あーなるほどね。ねえ、きっとこの先にギンギラがいるはずよ。七つの流石を取り返すことができれば私たちの目的は果たされるわ。ラスボスかな。ラスボス戦ですかね。行こう。ギンギラとの決戦が近そう。行くぜ。はい。これで究極の秘宝が我が手に。この究極の秘宝で何をしたいんだろう、ギンギラは。あ、ドラゴンの形になった。なんだ、これだけか。ただ合体しただけではないか。もっと素晴らしい宝が現れるはずだ。貴様ら、どうやってここに。そうまでしてこれが欲しいのか。強そう。小賢しい。ならば奪ってみせよ。ラスボス戦かな。大空賊ギンギラか。ラスボス戦第二形態やんのがドラクエの常だからな。あー曲いいっすね。テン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 。大空に戦うじゃん。ヤバすぎだろ曲。ラプソン戦の BGM じゃん。ちょっと上げるわ BGM。ちょっと待って、あのね、 BGM の調整が自分下手すぎてさ、上げるわ。もうちょっと上げていい？上げるわ上げるわ。テテンテテンテテンテレレレレレ。闘技ラダン使いまくろう。ほらほら、まあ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 、やべえ、めっちゃミスってる。ほら、 MP 回復トゲトゲな。まあまあまあ、トゲトゲとハンマーだ。あんま効いてねえな。これ雑魚敵倒すのがいいな。あー、ちょ、やばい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 。強くね、めちゃくちゃ強くね。ほら、デルも回復。やべえ、これちょっとまずいっすね。必殺技ぶっぱでよかったな。まあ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 、でもこっからこっからやったぜ。ほらハイパーブラスターじゃん。テテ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 テ。あ、痛い。強すぎ強すぎ。おのれ、強すぎ強すぎ強すぎ。え、なにこれ。え、あ、あれじゃん、ボスじゃん、ボスのやつじゃん。強すぎ、強すぎんのよ。ありがとう。あれ、あれ、あれは何、神は攻撃をやってんのかな。回復くだせ。あー復活が。これザオリク弾とかないかな。ほら、とりあえずまあブッパだ。オッケー。テテテテテテンテテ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 ン。ヒャド弾でいこうか。なるほど、ギンギーラはだから憑依するタイプのやつか。これ削ればさ、これ削ればさ、ギンギーラにもダメージ入ってるよな多分。あーやばい、あー結構結構みんな食らうな。キャドウ弾すごい効いてるな。で、あそこ胸だな。胸が胸が弱点。こういうタイプの敵は胸が弱点だから。オッケー。あー、やっぱクッキーがすげえやられるな。そうだな、ちょっとな、復活できっかな。でもな、あー怖えな。これ飛んでくるかな。飛んでくる気がする。いた、いって、やべ、ホマだ。あ、やばい、へ、あ、下手下手
パチンコが下手。パチンコが下手すぎ。よし、倒した、オッケー。まず1体目だな。やるではないか。これ2体目か、オッケーオッケー。まあまあこの調子だとあと1回ぐらいあるんだろうな。白か、白か帰って。いやーこれなー、ないか。バイキルト弾、いやこれはもう素直に五力がいいや、素直に。炎獣ってことはザバ効いてるよな。ザバ効いてますねこれ結構。オッケー、あ、すげえ食らってる、すごい食らってる、思ってる、やばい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 、やばすぎ、やばすぎ、あ、死ぬ、危ない。でもこの形態そんな強くねえな、正直な、そんな強くない、そんな強くない、やばい、ちょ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 、あ、ごめんなさい、ごめんごめんみんな、あ、やばい、やられる。エホマラダンと5発か、ちょっと足りなかったかもな。やばい。まあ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 、これで。危ない危ない。オッケー倒した。やるではないか。でギンギーラが続くのか。まあまあまあ、そっかそっか、まだまだ。じゃああれか、レベル50、適正50ってこと。これ標準は、標準一番弱かったから大丈夫かな。標準は弱い、これは標準は弱い、標準クソ雑魚だって思いがある。標準は弱かった、一番弱かった。邪魔の攻撃が一番生っちょろいぞ。え、標準ってことは炎が効くはずだから、多分こういうの使いて。これさ、のけぞんないのきついな。でもな、のけぞってアタックチャンス来たらすんごい楽なのにな。どうした、やったぜ。やべ、あー、みんなやられる、まずい。まだだ、いやーきついっすね。オッケー勝った、あと1回。よし、もうだっていないもんな。さあ始めよう。ああ、ゾーマ戦だ。あーすごい、 BGM が、 BGM の使い方が すごすぎる。もうなんだろうな、大盤振る舞いすぎるのよ。ゾーマ戦とラプソ温泉が流れるドラクエって、ドラクエ9ぐらいじゃない、ドラクエ9と10とかじゃない、多分。マジでさ、大盤振る舞いすぎるのよ。まあ、ライバルズもそんぐらい大盤振る舞いだったな、でもよく考えたら。でもライバルズってさ、大空に戦う出なかったんだよな。結局ラプソーン第一形態だけだったもんな。悲しいですね。そう、なんかごめん、ライバルズのこと思い出してた今。これは50か、ハンマー、あ、ハンマーだ、90か、まあ、あ、そうでもないか、これはそうでもないか。え、どれが一番効くんだろうな。ベタン、大きな隙を作れたんですよ。痛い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 。ハイパーブラスターでとりあえずガンガン削っていこう。おら、どうだ。ベタン弾効いてねえな。ドルマ弾、ほら12、あ、ダメだ、やっぱ闇属性だから効いてないわ。強バギ弾は、強バギ弾は、あ、強バギ弾結構効いてない。あ、めっちゃ効いてんじゃん、バギ。じゃあバギが苦手なのか。バギ属性弱点か、そうなんだ。あ、ほんとだ、すげえ、バギ属性弱点か、珍しいな。このゲームで初じゃない、バギ弱点。あ、待って、バギ弱点、んバギ弱点、弱点ではあるよね、多分これ、多分、ほら
もさ、今デルもやられてた、まさかデルもやられてた、やれてないか、オッケーオッケー、逃しません。危ない、痛い痛い、強い、やばい、ちょっと逃げ出した、聞いてねえな、バキダン。どれが一番効くんだ、頭を狙えば何でも効くってこと。ありがとう、ありがとう、クッキー。やっぱお前、やっぱみんなありがとうな、本当にな。白パン、デルもクッキー。最初期に言ったトンボレルとかもな、みんな、みんな仲間だ、みんな、お前らみんな仲間だ、みんなのおかげでこうなる、これだ、ありがとう、本当に。あ、ほら、消し止め、危ない、逃しません。いや、あんま効いてねえよな、これさ。バイキルトタンみんなに打った方が強い説ある、こんな気がする。で、バギダン打った、死神の刃、やっぱ見せてやる、やっぱ必殺技きれい、まぜまぜまぜ、冥界へのいざない。これはでも当たんなきゃ大丈夫だよな。いや、聞いてねえな、剣だ。これが一番聞いてはいるか。落ちろ。オッケー、なるほど、なんかこれじゃあビーストモードで自分が突っ込んでみるか。バイキルドダン打ったからさ、まあまあ聞いてはいるよな、聞いては。ただそんなダメージ効率良くないんだな、攻撃強えな、まあ、ラスボスらしい強さでいいな、ちょうどなんか盛り上がる強さでいいか。マジで、え、復活ダブ本当、え、仲間復活カミュってこと。あ、ちょっとポイミランが、あ、どこ行った、あれみんな、あれみんな、え、あー、え、カミュ、カミュ、カミュがやられたってこと、あ、違うよね、え、今誰がやられてた、いけ、流石を取り返す、どれだ、流石を取り返す、流石取り返す、わかんない。あれか、あの、あれか、流石を取り返す、あれか、あ、そういうことか、ゾーマみたいな感じでさ、闇の衣があるからダメージ減ってるのか、そういうことか、今理解できたわ、今理解できた。だからひるませた時に流石を取んないと闇の衣を剥がせないのかな、そういうことかな、そんな気がする。え、あれってさ、どうやって取り返すっけ、覚えてないや、取り返すコマンドあったよな、間に合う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 、 OK、 やばすぎー、やばすぎー、やばすぎ、やばすぎ、やばすぎ、見せてやる、スタンダンとか、スタンダン、スタンダンはどう、ダメですか。大きな隙を作るチャンスって分かんないのよ、これ。これさ、闇の衣を剥がさなきゃダメだよね、やっぱな、多分そうだよ、そういうことだよな、そういうことだよな、ゴリ押しじゃないよな、絶対。あ、まあまあ、ちゃんと聞いてはいる、聞いてはいる。これ切りまくった方が多分いいんだろうな、だから。バイキルトダンを打つ。消し飛び。だ。見せてやる。オッケー、流石を取り返せ。あ、なるほど、これでいいのか、これでいいのか、オッケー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 、
まず1個、これ1個ってこと、1個取ったってこと、2個か、あと5個か、あ、そういうことか、弱体化するってことか、いや、わかんない、弱体化しないのかな、え、しない、あ、え、これ、とりあえず倒せばいいわ、でもな、あ、A 押せばいいのか、単純に、そういうことか、あ、技パターン変わる、これ、やば、やばすぎ、強すぎ、危な、おら、おら、まあ、倒しちゃえばいいんだよな、でもな、そんなこと考えずに、もう。八つ裂きにしてくれる。いやー、これ怖えな。ファントムソードかっけえ。あー、投げナイフだ。投げナイフってかっけえよな。なるほど、隙を作れたんですか。オッケーからの。ほぼほぼ、オッケーオッケーで。ここオッケー、危ない、ちょっと危ない、ちょっと危ないんだよなむずいんだよな、わしの宝だ、乗れ、意外と早いんだよな、あと3個だったらもう勝てるだろ、これもうぶっちゃけさ、フッパでよくない、必殺が効いてないかな、これよく見たらダメージ39とか出てなかった、さっきすんごい効いてなかった、効いてる、効いてる、あ、でも686か、効いてますね、ちゃんとちゃんと効いてたわ、よかったよかった、体力5、まあこれラスボスかな、第二形態あるかな、まさか、アイテムがだいぶないからさ、ちょっと辛いぞ、これは、これどうするかな、魔法イズンクッキーなら魔法イズン、オッケー、クッキー魔法イズン、あとみんなもやろう、オッケー、見せてやる、これでオッケーオッケー、オッケー、これもう3つ取っちゃおう、全部ここオッケー、危ない危ない危ない、むずいよ意外と、あと1個か、わしの宝だ、乗れ、オッケーオッケー、いただいた、これぶっちゃけさ、もうぶちかまそう、ぶちかますぜ、おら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 マジか、やべえ、クッキーやられた、クッキーやられちゃった、オッケーからのラスト1個、ここオッケー、全部一発正解、てんてんてん、え、だってこっからさらに第2形態いく、どうすか、やったぜ、ありがとう、なぜわしが、これは友情パワーだ、え、え、死ぬの、あー、おお、ちゃんとレオバンが助けた。レオバンとギンギーラどういう関係なの？やったぜ。ヒシシ、あれ。なんだか七つの流石が一つの石へと姿を変えた。やったわ。これになったね。そうなんだ。終わっちゃった。な、ちょっと気になることがあるんだけどさ、この石をあの台座に置くと究極の秘宝が現れるって聞いたよな、せっかくここまで来たし究極の秘宝を見てみたくないか、見たいぜ、見ようぜ、ちょっとだけ気になるわよね、ブブ、もし究極の秘宝が現れるならついでにもらっていってもいいかもしれない、ブ
よっしゃ。オッケー、七つの流石あの台座に置いてみようぜ。置こうぜ。さすがにさ、ゾーマの BGM 使ったからさ、ラスボスだよな、ギンギーラが。え、こっからミズゼルファみたいなの出てくるかな。ないよな、多分。なあ、究極の秘宝ってどんなお宝だろうな。合体した七つの流石を台座に置いてみようぜ。せやな。合体した七つの流石を台座に置きますか。はい。マヤは7つの流石を台座の上に置いた。何も起こらない。いや、起こるよ、多分。何かが足りないのかしら。お、あ、探検も含めてか。探検もセットでってこと。おー、どうなる？これ何？ああ、これはあれか。ドラゴンが生き返るってこと？生まれた、かわいい。エル、竜の赤ちゃんか、かわいいじゃん。究極の部屋、お前だったんだな。つまりどういうこと。そんな、あー、今のはだから、この竜の島はつがいで卵になったってこと。このドラゴン持ってけばいいんじゃない。てかマスタードラゴンじゃないこれ。マスタードラゴンの妖体じゃない。デザインそれっぽくない。ねえ、カミュ、マヤ、大事な話を聞くから聞いて。故郷の神の子に連れて帰ると思うのはもちろん。ここでお別れか、寂しいな。もう一つ問題があるんだ。僕たちが帰ったら君たちは元の世界に二度と帰れなくなっちゃう。あー、そうなのか。マジか。元の世界のこと忘れかけてたな。ていうかさ、こっから先さ、辛いよな。またバイキングの元に戻るのかな。そうだよな。あんたたちにはまだ大きな使命があるように感じるの。あたいたちを助けてくれたように元の世界に誰かが二人を必要としている気がするわ。そうだよな、イレブン君が必要とするよ。イレブン君とかな。ああ、みんなが。そうだ、ひとまず本部島に戻ってみんなに会ってくるのはどう。ぶあらびき団のみんなも神とマヤのことを待っているはずだ。ぶあらびき団だったな、そういえばな。そうね、それじゃあ本部島への帰り道を用意してあげるとか伝わっちゃう感じだったな。あらびき団で笑っちゃった。そうか、まあテリワンとかもそうだけど、結局元の世界帰るからな、みんなな。君たちの本部に帰る旅の扉、ありがとうございます。すごく便利です。ラスボス勝っちゃったか。終わっちゃうのか。すごく面白かったな。ドラクエで今までなかったタイプのゲームだからさ。テテレテレツテレテレテレツテレテレテレツテレ。あー、いいですね、ケーキ。お別れ会か。お祝いしてくれてるのね。待っておりました。七つの流石取り戻した。宝島から帰ってきたアネモアさんからお話を聞いた。おー、七つの流石は、まあ細かいことは言わなくてもいいか。ドラゴンになっちゃったもんな。マヤ、いい機会だから団のみんなと話してくるといいブ。それで君たち兄弟で相談して帰るかどうか心を決めてほしいんだ。あー、なるほど。ここでじゃああれかな、エンディング前のセーブみたいになるのかな。一応ここセーブするか。間違いなくまだまだエンディング後の世界は続くと思うんだよな。
あなたたちのご活躍お見事でした。まさか銀ギラに打ち勝つなんて。お二人から不思議な力をずっと感じていましたが、やはりこの世界の謎を解く鍵はあなたたちだったのですね。商品たくさん売れた。そうだな、あなたが氷を呼んでくれたおかげ、よかったな。これからもたくさん商品売る。あなたもたくさん買ってほしい。ようおめえら、宝島に面白そうな鉱石はなかったか。今度わしも宝島に連れてってくれや。珍しいもんがありそうだからな。みんな連れてこうぜ。てか宝島をさ本拠地にするのはダメかな。それ強欲すぎ。7つの流石を取り戻した。あーなるほど、エンディング後で。てかメタルキングとかどこにいたんだろうな。あ、メイレ暇なんで来ちゃった。そうか。あ、家だから。そうか。やべ、さらっといんの面白いな。割とさバリバリ的だったよな。さらっといるな。てかニャゴスどこ。ニャゴスどこ。サンダタもいるよな。あとでちゃんと返すからちょっとくらい持ってってもいいよな。ダメです。まあ、盗賊だからな、みんなな。盗賊ジョークなのかな今のは。あと話してないの、あ、スラペコさんとかか。よくぞ。あとジャネマもね。むむ、宝島からよくぞ戻った。ダの仲間も増えた。かつの賑わいが戻り、感無量である。うん、あー本当にやるべきことがあるなんだ。これからはそれをやるべきか。なるほど、じゃあ帰ってということかな。ありがとうございます、スラペコさん。どんどん食べてね。どんどん食べてね。スラペコさんちょっと声がエッチなんだよ。あんたたちには本当にお世話になったわね。うん、それを尊重するつもり決めたのか。前は帰ることに決めたのか。ああ本当にいいんだな。ああ俺も帰った方がいいと思う。そうだな、うん、とうとう決まるわ。早速帰ろう。祭りの邪魔するのも悪いし、みんなに見つかる前にこっそり抜け出そうぜ。前たちは旅の扉の前に移動した。そして前たちは勇者とトングに元の世界に帰ることを決めたと話した。そっか、寂しいと思うけどよく決めたブー。ただし君たちが元の世界に帰る前に竜の探検はここに置いていく必要があるんだ。ああそうなのか、まあ、チートアイテムだからな。そうか、この世界にとって大切な探検みたいだしな。え、何も持って帰れないかな。え、ちょっと金ぐらいはさ、ダメ。1万ゴールドぐらい持って帰っちゃダメ。1万ゴールドぐらいあればバイキングから抜けることもできると思うんだけど、どうですか。お待ちください。あ、この声はトマソンさん。やはりここを去ってしまわれるのですね。あなた方がこの世界のものでないことはみんな気づいていた。ですからいつか皆さんがいなくなってしまう、そんな気がしていました。お任せください。おお、お二人のアラビキ団はみんなで守っていく。ありがとうございます。ドラクエ界の東野浩二さんですね。ありがとうございます。もう一人藤井さんの枠がいないとダメだね。それじゃあ前は探検を返しに行こうぜ。返そう。おー、トマソンさんいい人だったな。終わっちゃう。返すか。前は竜の探検を題材に収めた。なんだか体から力が抜けた感覚がした。あービーストモード使えなくなっちゃった。あー行こうぜ。バイキングのとこがいるの、やだやだ、もっとこの世界にいたい。バイキングやだ。めっちゃ綺麗だなここ。でもね、今作本当に面白かったな。オープンワールドのドラクエってだけで本当に楽しかったな。ドラクエ12もオープンワールドになったらいいな。ちょっとむずいかな。でもな、ね、おー、それでどうやって元の世界に。そう、元の姿見せてよ、トンブーとミューシャ。そういえば、あー船だ。あーなるほどな。あーそうか、声も分かんなくなっちゃうのか。なんかこういうシーン悲しいよな。おいおい、お前たちさっきからなんで喋らないん。竜の探検の力がないからだよな。分からなくなったんだ。
そうそうそう、なんかいいなこのエンディング。泣くのいいな。おーい、お前たちとの冒険は、最高の宝だ。いいな、なんかこの王道だけどいいよな。いいわ今めっちゃ。あーすごい、最高だったわ。100点満点だわ。エンディングとオープニングに序曲流れたらもう100点満点なのよ。もう強制的に最高なのよ。え、元の姿になんの？え、なんかなんかあれ、お前らもそんなデザインなの？え、あー終わっちゃったかな。あー終わったー。わー、いやーすごいね、いい作品だったな。もちろん結構さ、まあ、モンスターの種類が少なかったりとかっていうところはね、若干感じるとこもあったけど、マジでね、このドラクエワールドを、ドラクエワールドをオープンワールドで探索できるってだけで、まあ、未来のドラクエだよな。昔こんなゲーム欲しかったなっていうさ、時の感覚、その時の気持ちが蘇ったわ。いつかこの 3D で好きなところ歩き回れるドラクエ出ないかなみたいなさ、それが味わえただけで本当に良かった。え、終わった？あースタッフロールか。この後どうなんだ、この後どうなるかめっちゃ気になるの。この後、この後だよ、この後。まだね、行ってない土地が結構ある。あと最後ニャゴスいなかったよな。ニャゴスいた？最後話してないだけ、忘れただけかな自分。あとギンギーラとレオパ何があったの？その辺めっちゃ気になるんだよな。それエンディング後に明かされるのかな、ギンギーラとレオパの関係。てかでも帰っちゃうよな。オープンワールド苦手だと思ってたけど、やっぱりね、探索する楽しさあったな。このドラゴンもさ、仲間にできんのかな？グラフィックがあるってことは。モンスターズ系だったら配合でガルマッゾとかさ、ガルビルスとかさ、作れるじゃん。ラスボスのやつとかをさ、ヒヒュドラーデとか作れるじゃん。仲間にできんのかな？グラフィックがあるってことは。いや、面白かったです。お！エンディングの後、ちゃんとある。あ、絵描いてる。かわいい。あー、かわいい、この絵。あー、戻ってきちゃったのか。バイキングのとこに戻ってきちゃったのか。そうか。遅い。悪い、手こずった。でもうまく抜け出せたな。うまく抜け出せたぞ。うん。なんかあの日のことを思い出すな。うん。これ後日談ってことか。団のみんなだったらきっと元気にしてるよ。そうだな。そうだな。別の世界で。それじゃあ行こうぜ。行こうぜってどこ行くの？おい、あれ。抜け出して冒険しようってことが。
また来たじゃんお前ら。全然エンディングじゃなかった説あるな。こっからまだまだストーリー続くかもな。でもエスタフロール流れたからな、エンディングではあったと思う。 To be continued! 来たー。 To be continued の文字自分のスタンドで隠れちゃった顔。ごめん、ここにあったの To be continued って。いい終わり方だな。結構さ、ドラクエってさ、まあ昔のゲームだからさ、エンディングの後にもうそのエンディングラスボス倒す前に戻るがほとんどのパターンだけどさ、ちゃんと後日談あんのいいな。七つの流石を集めるという目的を果たし、ロトゼタシアに帰ったハミとマヤ。二人の前に故郷に帰ったはずのミュージャとトンブが現れた。ハミとマヤは二匹に導かれ、再び竜の大地を訪れるのだった。また来ちゃったまた来ちゃったぜお前ら。おかえりだブー。ただいまだブーな。ありがとう。まだまだ続くのじゃ。嬉しいです。それでなんで俺たちをまた竜の大地に呼んだんだ。そうだよな、詳しい話。ブブ、ラビキ団の本部は健在だからすぐに向かうブ。行きます。二人とも別れた後、あたいたちも故郷へ帰ったんだけど、竜の神様に七つの竜石が交流になっちゃったことを報告したらね、めちゃくちゃ怒られちゃったの。そうなの。このマスタードラゴンの妖体みたいな子かわいいな。え、レジェンドのお宝50個集めてすげえ具体的じゃん。へえ、一族の残したものが。へえ、あ、そうなんだ。ダメだってことになったのか。へえ、あー、なるほどな。もちろんやるよ。レジェンド50個か。なかなか多いぞ。エルルって言うんだ。なんだっけ、エルドラドじゃなくてキラゴルドだ。そう、キラゴルドもエルドラドとなんかあるような多分な。戦えないんだ。出発しましょう。むっしょー。本部の上ありがとうございます。ありがとうございます。あ、変化があった。へえ、地下に行ってみてください。え、おお、ちゃんとあるのいいな、エンディングを。あー、なるほどな、ラスボスクリアの証みたいな感じか。いいですね。属試練の牙、ゲールズの計画、すんごいいっぱい出た。おお、館さん最後の、おお、掘りまくれて楽しかった。よかった。よかった。仕事にやりがいがあるタイプで。え、竜国の迷宮の最新版、終わりがなく先に進む敵もどんどん強くなるダンジョンだ。こうじゃないが、仲間のスカウトやコイン集めに便利。怖ー。ちょっと終わりがないのが終わり。怖えな。ゴールドエクスペリエンスレクイエムか。アイテムがな、ないのが、ちょっとあれだな。メタルキングもここで出んのかな。ギガン強すぎ、強すぎ。あ、レベル50か、いきなり。10部屋目ぐらいまで行きたいな。ヒラパン、フォアパン、あー、50代が結構いるのか。これさ、めっちゃ強い部屋とかあんだろうな。そう思うと、なかなか、いた。ウィッシュドラゴン行った。ウィッシュドラゴンのデザインもうさ、普通に見れねえわ。要するにこれ、伝説のドラゴンのデザインじゃん。色違いじゃん。敵にすげえ多いの、敵。あ、つか敵が多い。敵が多い。敵が多いんじゃ。お、ボスだ。ボス出るんだ。ちゃんと。あ、オッケー、ダメージ効いてるね。100、かなり効いてる。 OK、 まだまだちゃんと削っていこう。 OK、 やった、倒せた。 OK、 まあこんな感じでボスとかも出てくるよっていう部屋か。え、なんで旅の扉、え、特にないのこれ。あー、6、あー、上がっていくのか。
ちょっと60あたりから怖いな、正直な。正直怖いな、この辺から。経験値になるからもうちょっとだけ頑張るか。一応ボスが出てきたらレベル10ずつ上がってくみたいな感じなんだろうけど、ちょっとな、60以上いくとちょっと怖いから一旦帰るか。メタルキングとかどっかで出てくるんだろうな。お、あ、メガストーカー、バルデバラン、え、見たことないこいつら。メガストーカー、おー、仲間になった、やった。あ、強いよこいつ、強いよ、やば。バルデバラン強いよ、おまけに。ここで帰るか。ちょっと怖いので一旦ここで、帰ります。帰ります。旅の扉地下5階はあんな感じなんだな。おまけに商店とかもさ増えてるかな。あー、でもどうだろう、その他、あ、キメラの翼出たんだ。そうか、ありがたいねこれは。ちょっとメタルキングが出るところわかんないのでググっちゃったんだけど、ここの位置に来る、ギガンテスがいる、ギガンテスがいる、後ろ向いてリセットするってこと？本当？いたー、メタルキング、メタルキング、いたいたいた、やろうやろうやろう、いたいた。出てくんだ。あ、倒さなきゃ倒さなきゃ倒さなきゃ。いった、いった、強い、は、強すぎ強すぎ強すぎ。メタルキング強すぎ。このゲームの結論はメタル系がクソ強いですね。さっきこれでできたんだよな。なんか強そう。大丈夫かブ？なんかいる？いやいやいや、戻ってきていいぞ。さっきいたのにな。悔しいですね。てかこれセーブするか一旦。うん、ギガンテス。いたー、メタルキング。やるぞ。やるぞおめえら。おまんゲージがたまった分やろう。やっぱメタルキング倒さないとさ、ドラクエと言えねえよな。あ、あ、こ、強いよ強いよ。オッケーオッケー、ちゃんとな、避けてこうで。あ、でも倒せそうじゃん、倒せそう、強よ、倒せた、快感です。いやー、気持ちよかったです。やっぱメタルキングっていいよな。ということで、ドラクエトレジャーズ実況これにて、まあ一応最終回ということになります。もし要望があればエンディング後の世界の動画も撮ろうかなと思いますが、こっから先は個人的に楽しもうかなと思います。レジェンドトレジャーを50個集めるということで、動画にする際にほぼカットになっちゃう可能性があるので、ここで終わります。よければチャンネル登録、高評価お願いしますということで、皆さん、長い間ご視聴ありがとうございました。ドラクエトレジャーズ、本当にね、新時代のドラクエって感じですごく楽しかったので、ドラクエ12とかもね、こんな感じのオープンワールドになったらいいなというふうに感じますね。まあ引き続きね、こんな感じのオープンワールドのドラクエだったり、ドラクエモンスターズが出ることに期待しながら、今後もね、ドラクエ12の続報とドラクエ9のリメイクを楽しみに待ちたいと思います。アリーベデルチ、バイバイ。